この角の部分っていうのがあると思います。今通り魔であったらいろんなこう物騒な事件も起きても決して素手で立ち向かうといったことはされないように生きてください。こうやはり逃げるということですが、それでもこう逃げられない状況になった場合はあるものを活用する、こういうものがあれば非常に役に立つとしまして、腕を打つと、で打つ、あるいは打つと切って、でこの角の部分っていうのがあると思います。角の部分を使って受け打つ、非常に痛いですね。いろんな部分を入れています。はい、このオンラインレッスンではそういったこともいろいろご紹介していきたいと思っています。